はい、皆さんごきげんよう。キーカンオンティシャツシーズン12は、全部で6回、アイアンメイデンとそのイメージやメインビジュアルを担うキャラクターであるエディザヘッドについて T シャツと合わせてお話をしてきたんですけれども、今回が6回目になるので、最終回という感じになります。皆さんご存知の通り、アイアンメイデンは現在でもですね、活躍しているヘビーメタルバンドです。一時期、まあちょっと後でもお話しするんですけど、脱退したボーカルのブルース・デッキンソン、あとギターでですね、ソングライティングというところで重要な役割を担っていた、そのエイドリアン・スミスというメンバー、ギターのメンバーいるんですけど、もう一時期その二人ちょっとね、抜けてたこともあるんですけれども、その後、こう、紆余曲折あって復帰して、コンスタントにですね、アルバムも発表していて、2022年、今年ですね、には戦術という、通算なんと17枚目になるニューアルバムも発表しました。ワールドツアーも発表されて、スタートしたのかなというところで、ファンもですね大変喜んでいるというようなところのようです。もちろんそのニューアルバム、2022年今年発売された戦術というですねアルバムのジャケットもエディ・ザ・ヘッドが登場しています。で、戦術というのはですね、日本語の戦いにの術ですね。そこから来てるそうで、なので、ジャケットのエディも鎧を身にまとっていてですね、刀をこう構えた侍、鎧侍が描かれている。として描かれているエディになっているということです。で、YouTube でですね、最新のそのライブの映像の模様もちょっとちらっと出てるので見たんですけれど、そのステージセットというか、まあ、映し出されてる、多分ね、スクリーンの映像かもしれないんですけど、これがですね、アルバムのイメージ通り、日本風の城門ですね、城とか門みたいになっていて、やっぱり30年、40年前から登場していた、ジャンボマックス風のですね、でっかいエディも、こう、鎧侍のスタイルで登場するという、変わらないですね、お決まりの、お約束の演出をこう貫いていてくれて、それをいったところを見ても変わってないなっていう嬉しい感じがします。そういうね、こともあってか、チャートのアクションもかなり好調で、本国のイギリスでは、最近出すとね、必ず1位になってたんですけど、先日の1位にはなってなかったみたいなんですけれども、アメリカのビルボードでも3位というですね、アイアンメイデン過去のアルバムの中では最も上位になったっていうのを記録しているアルバムになっているようです。1980年から活躍しているので40年以上の歴史のあるバンドでありながら、現役バリバリの活動を続けているというところが、アイアンメイデンいいなというふうに思うところであったりします。ただこのですねチャンネル、アイアンメイデンのことだけを話してるんじゃなくて、エディ・ザ・ヘッドのことをずっと話しているわけなんです。なんで、ちょっと寂しくも、まあ、先日ですね、その、17枚目のアルバム、先日のエディっていうのが、デレク・リッグスの書いたものではないようだということかな、というところです。エディのビジュアルの、こう、生みの親っていうのが、まあ、デレク・リッグスだっていうことは、もうこれ、前回までの5回で、いろいろお話をしてきたんですけれど、そのデレク・リックスのエディっていうのが8枚目のノープレイヤー・フォー・デザインっていうアルバムを最後に、その後は一部デレックの書いたものが使われることはあったりしたようなんですけれども、さまざまなアーティストがエディを書いたものがジャケットになっているということなんですよね。それまではずっとデレックが書いてたのは、その後はデレック以外の人がジャケットのエディを書いているということです。10枚目のアルバム X ファクターっていうアルバムではですね、エディはそれまでずっとアートワーク、まあ、絵で描いた2次元のものだったんですけど、立体化されて出てきてたりして、この立体化のエディっていうのも結構衝撃的なビジュアルイメージでした。前回では1990年までの10年一区切り
のボックスセットがリリースされたといったところの話をしたんですけれど、その段階でヘビーメタルっていうのがちょっと過去のイメージになりかかっていたところ、90年代に入るとヘビーメタルって音楽自体がもうメインストリームからものすごい勢いで退いていくという感じになってしまいました。ヘビーメタルって音楽自体もものすごく細分化されていっていったんですけれど、アイアンメイデンというようなバンドっていうのはヘビーメタルの中でもオールドスクールなイメージになっていったのかもしれないなというふうに思ったりします。もしかしたらその90年代入ってからバンド内でもそのような葛藤があったのかもしれない。さっき言ったまずソングライティングで重要な役割になっていたギターのエイドリアン・スミスというメンバーが脱退してしまいます。でその後作成された9枚目のアルバムが Fear of the Dark っていうアルバムなんですけど、ここからはさっき言ったようにデレック・リックス以外のアーティストがアイアンメイデンの象徴であるエディを描いたジャケットになっていく。その Fear of the Dark の後のツアー、そのツアーの一環ではですね、こう過去の名曲をこうずらりと演奏するようなツアースケジュールも組まれて、ヨーロッパ中心にワールドツアーが展開されるというようなことがありました。その中でボーカルのブルース・ディッキンソンがそのツアーを最後にしてアイアンメイデンから抜けるというような発表もするということに至ったんですね。でそれが、1993年のことになります。ボーカルのブルース・ディッキンソンの最後のステージ、当時はねもう抜けるっていう発表があったところなんで、一旦そこが最後のステージになるということになったんですけど、その最後のコンサートが特別な演出があって、イリュージョン仕掛けでですね、大掛かりな手品ですね、手品仕掛けになっていました。で最後の曲がアイアンメイデンのアイアンメイデンっていう曲で終わるんですけど、それは終わった後に観客に向かってファンに向かって挨拶をしている途中でですね、ブルースがいきなり演出上ですね、人にさらわれてですね、こうまさに鋼鉄の処女に似た拷問器にかけられて、こう串刺しになるわけです。絶命するっていう感じ、演出なんていうかね。で挙句の果てにまたジャンボマックスエディが登場してですね、でそのジャンボマックスエディはもうキラーズの時のですね、このまさにこのこう斧を持った感じのボソボソの殺し屋エディが、大きい殺し屋エディが登場して、拷問器にかけられたブルースの首をですね、ガリガリガリってこうやってですね、首だけこう取り出してですね、まあ言ったら首ちょんブルースちょん切られちゃうんですね。でそれをこうまた串刺しにしてライブ終了みたいな演出でした。もちろん本当にブルースの首が切られてるわけじゃなくて、手品の演出なのでそういう演出なんですけれど、こういうロックコンサートのエンディングとしてはかなり微妙な感じになると想像していただけると分かるんじゃないかなと思うんですけど、大体そのロックコンサートの最後のねエンディングの曲ってもう大盛り上がりして大団円という雰囲気になる、もうね絶好調に高揚してよかったというふうに終わったところに、いきなりですね首ちょん切る手品があって、そのボーカリストの首を串刺しにして終わるエンディングってどう思ったらどう見たらいいんだろうっていうふうに終わると思うんですけど、まあそういう演出で終わると、まあね、なんでもう本当にちょっとどうなんでしょう、本当に実際そこにいたね観客どう思ったか分かんないですけど、そう想像するにそうなるんじゃないかと思うようなことをこうやってしまうっていうところが、なんとなくですけど初期のやばい、まさにこのキラーズのゾンビ殺し屋のアイアンメイデンエディがですね再び現れたというような感じで、あなんかやばいアイアンメイデンっぽいなっていう風に、ある意味ですね逆説的な意味で好きな演出のエピソードだったりするんですけど、多分ですね、YouTube とかの映像にも1993年のブルースのラストのライブの映像あるんじゃないかなと思うので、よかったらちょっとご覧になってみてください。実はですね、この最後のボーカリストが脱退するって、そのボーカリストの首を
ちょぎってっていうですね、演出っていうのは、そのブルースの時が初めてではなくてですね、そのブルース・デッキンソンの前任のボーカルがポール・ディアノっていう人なんですけど、鋼鉄の少女とキラーズのアルバムはそのボーカルはポール・ディアノです。で、そのポール・ディアノが脱退する時も、その首ちょん切り演出っていうのがあったということなんです。ポール・ディアノっていう人は、まあそこにちょっとね、若干問題があったようで、当時、ね、お酒に飲んでライブに、ちょっと酔っ払っちゃってライブに遅刻するわ、ステージに上がったらもう酔っ払いすぎてボロボロで全然歌えなかったりとかっていうことがなんかたびたびあったそうなんですね。日本のライブツアーを最後にバンドからこうやめてもらおうと、クビにしようというふうに、まあ、スティーブ・ハリス含めてあやめて思ったそうなんですね。実際その日本のライブツアーを最後にポール・ディアノはあやめてクビになっちゃうんですけど、契約上こうライブアルバムを出すことになっていたんで、その最後のポール・ディアノが参加した日本のツアーのライブをライブ版としてリリースするということになったようなんです。で、やっぱりそのライブ版のジャケットもエディをそれまでずっと描いているテレクリックスが描くことになるんですけれども、そのアートワークっていうのがポール・ディアノの首をちょん切ったエディがこう誇らしげにですね、そのちょん切った首を掲げているというですね、あんまりちょっと趣味の良くないアートワークだった。で、あまりにもちょっと趣味が悪かったからか、結局そのアートワークってボツ、この首ちょん切りアートワークっていうのはボツになって、そのライブある、日本のライブのレコードっていうのが、日本刀を持って構えるエディに差し替えられたというような逸話もあるようなものだったんですね。ただですね、その首ちょん切りアートワーク、完全にボツになったわけじゃなくて、ベネズエラかどっかでリリースされたそのアルバムですね、ライブ版には、それが、ボツにならずにそのまま採用されたというもので、ベネズエラ版だけその首ちょん切って掲げてるアートワークになってると。ちなみにそのね、ライブインジャパンっていうアイアンメデのミニアルバムみたいな、数曲しか入ってないんですけれど、その時のライブ完全に、収録したブートレグ版ですね、解読版っていうのがあります。それ実は持ってるんですけど、そのジャケットが実は、ボツになった首切りジャケットになってる。ポール・ディアノの首を持ってるというジャケットです。スペリングラバー。通常版はちょっとこの辺に出しておきますね。はい。まあ、ということで、アイアン・メイデンはボーカルの首を切るのが好きだという、あんまり趣味の良くないところがあるという話なんですけど、今回の話のメインはっていう感じなんですけど、1993年のそのブルース・デッキンソンが首になった時のその首切りイリュージョンの方は絵にはなってないんですけど、まあ、映像にはなってるんですね。で、アートワークになってるのは今日持ってきたこの T シャツの方になります。こういうブルースだ。これはですね、まあ、首こそ切られてないんですが、ブルース・デッキンソンが悪魔になったエディに三つ股の槍で胴を貫かれているという、またこれも物々しい感じの絵柄になっているというものです。なんと、このエディがですね、デレック・リックスが手掛けているものなんですよね。で、おそらくなんですけど、僕が知る
範囲で、まあ、もしかしたらアメデのコアな、もっとね、がっつり押さえていらっしゃる方が、まあ、の方が正確にご存知かもしれないですけど、僕が知る限り、多分、このデレック・リックスが大々的にアイアンメイデンのエディを描いたのは、このアートワークが最後なんじゃないかな、というふうに思います。なので、これもですね、1993年当時は、すぐに手に入らない。まあ、このコンサート自体ですね、日本でなかったので、手に入らなかったんですけど、これも2000年以降になってから、復刻されたものを手に入れました。その時ぐらいかな、あ、これデレックが描いたエディだっていうふうに分かって、でこれ多分調べていくと、これが最後なんじゃないか、メインで大体的に描いてるの最後なんじゃないかなっていうことがあって、欲しくて手に入れたっていうのが思い出になりますと。結局のところ、ね、ブルースもエイディアンもアイアンメイデンに復帰して、今でも元気バリバリで活躍はしてるんですけど、僕の中のアイアンメイデン好きなものも多くを占めていたデレック・リックスのエディっていうのが見られなくなっているのはもうすごく寂しいですし、僕の中でのアイアンメイデンの大きな大好きな部分というのは欠けちゃったなっていうふうに思うところです。なので、そうですね、1993年のプレを最後に僕のアイアンメイデンはちょっと変わってしまったのかなっていう、ちょっと寂しい感じがするというところです。もちろん音楽としてもね、ヘビーメタルアイアンメイデンっていうのは今でも多くの人に愛されていて大人気だし、素晴らしい音楽を続けていらっしゃるっていうのは間違いないんですけど、私広瀬の中ではここが最後。ということで、ちょっとね、変わったアイアンメイデンの見方、まあ、T シャツ柄、デレック・リックスが描いたエディでずっと話をした全6回だったんですけど、今回で終わりで、次回からまた別のアーティストの T シャツの話をしたいかなっていうふうに思っています。と、よかったら、こんなアーティストの T シャツってどうなのっていうようなお話をコメントからいただけると嬉しいですし、グッド評価であるとかチャンネル登録いただけるともっと嬉しいです。それではまた次回別のアーティストでお会いしましょう。さよなら。